tiere e puro tu e no do ai Ite hau hau ia ia O te natura ia ia Ite hau hau ia ia O te natura ia iaグループ部門アマチュアオテアの発表を行います。第1位397ポイントポニーアロハフラスタジオ。おめでとうございます。ポニーアロハフラスタジオの皆さん、おめでとうございます。ヘッドジャッジ賞を発表させていただきたいと思います。ジャスミン。エントリーナンバー11、ジャスミンさん、どうぞ前へお越しください。嬉しいですね、どうぞ。素晴らしい。みんなにお顔を見せてください。最もエンターテイナーだったということで、こちらのヘッドジャッジ賞を受賞したというわけです。第8回タタウラオリタヒチジャパン2018ソロ部門総合優勝者の発表となります。エントリーナンバー140松永レイラー。おめでとうございます。どうぞ中央にお進みください。まずはエアタヒチヌイ様から贈られましたギフトセットをプレゼントさせていただきます。おめでとうございます。Can we get some music for the winner? Thank you! 大きな手拍子お願いいたします。今まで練習とかして見てくれた志保先生、いろいろ手伝ってくれた家族の人や
テヘレのみんなにありがとうの気持ちでいっぱいです。ありがとうございます。どうぞ皆さん大きな拍手をお送りください。おめでとうございます。おめでとうございます。Congratulations! いや感動しますね。どうぞ大きな拍手をお送りください。せーの、まるる